まず公明党議員団を代表しまして、二夫誠議員の質問を許可します。二夫議員。皆さんおはようございます。代表質問の機会をいただきましてありがとうございます。公明党議員団を代表いたしまして、所信表明に対する質問を行わせていただきます。まずは伏見市長2期目の当選、大変におめでとうございます。伏見市長は4年前、本市の人口や子どもの出生数が減少傾向となっている状況に警鐘を鳴らし、出生率を高め、市外への転出者を抑制し、転入者を増加させることを大きく掲げ、華々しく1期目の任期をスタートされました。あれから4年が経過をいたしまして、再び市民の信託を得て2期目に当選され、この度の所信表明を行われたところでございます。そこでは、今任期において実現するとされる新しい事業をいくつも述べられた反面、1期目の所信表明ではあったにもかかわらず、なぜか今回は全く触れられていない施策などがあり、4年間の経験とご苦労が現実路線への転換をやむなくされたのではないかと拝察する次第でございます。いずれにしましても、公明党議員団としてこの4年間、市長が示す一つ一つの施策に対し、本当に市民のニーズに合っているのか、将来の枚方市にとって欠かせない取り組みになっているのか、しっかりと議論していく決意でいることをまず申し上げておきます。それでは通告に従いまして、質問に入らせていただきます。まず1、伏見市長1期目の総括についてです。今回の所信表明の冒頭で、これからの4年間、所信を忘れることなくと自ら述べられているように、1期目の姿勢はどうであったのか、何ができて、何ができないままであったのかを謙虚に振り返り、その成果と反省の上に、2期目の伏見市政をスタートさせるべきであると考えます。伏見市長の1期目をご自身ではどのように総括されているのかお聞かせください。また今後の4年間の取り組み方針のところで、1期4年間を振り返り、選ばれる町への流れを作ることができたと述べられましたが、流れを作ったとは一体何を根拠に言われているのでしょうか。さらに、この4年間繰り返し述べられてきた、本市の人口減少、転出超過の状況について、今回の所信表明ではほとんど触れられておりませんが、これらのことについては、どのように考え、どのように取り組まれるつもりなのか、併せてお聞かせください。2、子育て環境の充実について、1、待機児童用保育室について質問いたします。この度の所信表明では、小中学校の幼児教室等を活用した待機児童用保育室の整備を進めると述べられました。これまで我が会派では、先進事例も挙げながら、待機児童のための保育室を設置すべきであると要望しており、それが実現することについては評価しております。そこで確認ですが、今回、市が考えている待機児童用保育室とはどのような施設なのか。またそれを何箇所程度設置しようと考えておられるのでしょうか。また小中学校の余裕教室等を活用してこれらを設置するとのことですが、年齢が大幅に違う子どもたちが同じ建物に通うこととなり、安全面については特に注意が必要になると思いますが、対応策についてはどのように考えておられるのかお伺いいたします。2、子ども医療費について、所信表明で子ども医療費への支援策の充実について検討を進めるとありますが、これはどのような検討を進めていかれるということでしょうか。今回改めて所信表明で言われたということは、市長が1期目から打ち出していたにもかかわらず、まだ実現できていない子ども医療費助成の高校生世代、つまり18歳までの拡大が可能になるということでいいのでしょうか。お考えをお聞かせください。3、第2子以降の保育料無償化について、国の幼児教育・保育の無償化を踏まえ、本市独自の支援策として、第2子以降の保育料の無償化を早期に実現するとのことです。4年前、1期目の時の所信表明に対する質疑の中で、この第2子以降の保育料の無償化にかかる費用については、当時の保育事業で試算して、年間で約5億円とされていたと思います。そこで確認ですが、本年10月から開始されている国の幼児教育・保育の無償化後において、本市が独自で実施する第2子以降の保育料無償化にかかる市の費用はどの程度と見込んでいるのでしょうか。また、早期に実現すると述べられておりましたが、
いつ頃から実施されるのでしょうか、お聞かせください。括弧4、留守家庭児童会室や放課後自習教室等の再編拡充について、国が平成30年9月に公表した新放課後子ども総合プランでは、子どもの主体性を尊重し、子どもの健全な育成を図る放課後児童クラブの役割を徹底し、子どもの自主性等のより一層の向上を図ることで、すべての小学校区で放課後児童クラブ、放課後子ども教室の両事業を一体的にまたは連携して実施することなどと目標として掲げております。我が会派では、こうした国の動向等を踏まえて、この間、議会質問等、あらゆる機会を通じて、効果的、効率的な運営を図るとともに、子どもたちにとって充実した放課後活動が行えるよう意見要望をしてまいりました。今回、市長は所信表明の中で、留守家庭児童会室や放課後自習教室等を再編拡充する中で、子どもたちの健やかな成長に必要とされる三間を充実させるとともに、土曜日や3期休業期のみの利用ニーズにも応えられるよう取り組む、また、さまざまな行政課題へのアプローチについても、民間活力の活用を念頭に取り組むと述べられましたが、どのように再編拡充に取り組まれるのか、お伺いいたします。3、教育環境の充実について、括弧1、中学生全員へのタブレット、パソコン導入について、お伺いをいたします。市長は、中学生全員に1人1台のタブレット、パソコンを段階的に導入すると述べられました。新しい学習指導要領の実施に向けて、ICT を活用した学習活動の充実を図ることが求められており、各学校では、教員の教材提示や、児童・生徒の学びのツールとして ICT 機器の活用について研究が進んでいると伺っております。新しい学びを実現するためには、国の最低限必要としている整備を確実に行っていく必要がありますが、本市では生徒が使う学習者用コンピューターの整備状況はそこにも至っていないのが現状でございます。我が会派はせめて、国の最低限必要としている、求めている台数まで整備とするよう、これまで議会質問を通じて訴えてまいりました。さらに、中学生全員に1人1台の整備が必要であることを、市長に対して要望もしてまいりました。今回、1人1台を整備するということについては、評価をするところでありますが、そこで今後、タブレット型パソコンの整備や、周辺機器の整備等について、どのような計画で整備を行っていかれるのか、お聞かせください。括弧に水泳力向上について、スイミングコーチによる専門的な指導など、民間活力を活用した取り組みを進めるとのことです。子どもたちの水泳力向上を図るためには効果的だと考えますが、どのように民間活力を活用しようと考えているのか、お聞かせください。括弧3、いじめ問題への取り組みについて、我が会派では、いじめ問題への取り組みについて、これまでの電話相談に加え、LINE など SNS を活用した相談体制の整備や、外部専門家の活用を要望してきたところです。所信表明では、SNS の活用や弁護士、臨床心理士などを含めた体制整備を図ると述べられましたが、それぞれどのような役割を担い、いじめ問題に取り組まれていかれるのか、お聞かせください。括弧4、中学校の全員給食について。中学校給食については、全員給食を実現すると述べられました。言うまでもなく、本市の現在の中学校給食の導入時には、保護者や子どもたちにニーズの確認も行い、学校給食が持つ食育の観点も十分に踏まえた上で議論を尽くし、選択制の給食を実施するに至っております。しかし、4年前、伏見市長はその選択制給食を否定し、全員給食を主張されました。我が会派では、これまでにも議会や文教委員協議会等で、他の教育施策や財源確保の課題をクリアしてからでなければ、全員給食の実施は考えられないと主張しており、それは現在においても何ら変わりはございません。改めてお聞きいたしますが、なぜ今、全員給食を実施しなければならないのか、その明確な理由をお聞かせください。4、魅力ある都市基盤の整備について、括弧1、枚方市駅周辺再整備について、今回の所信表明では、枚方市駅周辺再整備について、本市全体の活性化につなげていくと述べられるにとどまっております。枚方市駅周辺再整備基本計画素案を示された昨年12月の全員協議会では、我が会派としては、事業を進める上で特に重要となる財政見通しとの整合という点において、課題があると指摘したのをはじめ、
議会からは他にも庁舎の位置であるとか消防庁舎等の問題などさまざま厳しい意見が相次いだと記憶をしております。そしてその全員協議会で日高市駅周辺再整備基本計画の策定を1年先延ばしをして今年度中に策定することを示されたわけでございます。その修正されたスケジュールからすると現在は基本計画素案の精査と財源確保策の検討ということになっているはずですが、この間市長選挙もあった中そうした議論が進み今年度中に基本計画が策定できる状況にあるのでしょうか、疑問に思います。また先行する丸山街区についても今後どのように進めていこうと考えているのでしょうか。本市の行政機能も合わせて再編していくことも検討されており、市民窓口機能の拡充も考えているとのことですが、この点については新庁舎の位置や規模などを明確にしなければ結果的に二重投資になる恐れがあり、丸山街区だけで先行することについても大きな課題があると言わざるを得ません。市として基本計画等の策定や丸山街区の取り組みについてどのように進めていこうとされているのか見解をお尋ねいたします。過去に不便地域の移動支援策について、市内の一部地域において鉄道駅やバス停までのアクセスが悪く、高齢者や障害者の方をはじめ多くの方から外出に不便を感じているとの意見を私ども会派でもいただいております。所信表明では不便地域の移動支援策として地域支援自主運行型コミュニティ交通システムについて地域と共同によるモデル事業の構築などに取り組むと述べられています。まずこの地域支援自主運行型コミュニティ交通とはどのようなもので、またこの交通の実現に向けて実際に市としてはどのような支援をされるのかお聞かせください。 5. 産業観光の活性化について、括弧1地域資源の活用について、次に地域資源の活用についてお尋ねをいたします。所信表明では本市にある京海道枚方宿でにぎわう五六市や淀川周雲天の川の七夕伝説などの地域資源をさらに活用するとされ、枚方船着き場から枚方宿枚方市駅周辺地域を面で捉えると述べられておりましたが、これは具体的にはどのような取り組みを想定されているのかお聞かせください。過去に農福連携について、近年農業と福祉の各分野が提携したいわゆる農福連携の取り組みが各地で盛んになっており、障害者の農業分野における就労や高齢者の健康生きがいづくり、そして農業の働き手の確保にもつながることから、より一層推進されることが求められている施策であると考えております。そこで、所信表明でも研究をするとされていた農福連携については、どのように進めていくのか考えをお聞かせください。6、安全安心のまちづくりについての括弧1、地区防災計画について。まず本市における今後の安全安心のまちづくりに関し、1点要望から入らせてもらいます。国では大規模自然災害時に人命を守り、経済社会への被害を迅速に回復するシステムを構築するため、国土強靭化基本計画を策定し、自治体へも国土強靭化地域計画の策定を求めております。本市でもこの計画を策定し、補助金等の確保も図りながら、市民の命と財産を守る安全安心の取り組みを進めていただくよう、まずこれは要望とさせていただきます。それでは括弧1、地区防災計画について質問します。この度の所信表明で、共助の推進に向けた地区防災計画の策定支援を進めていくと述べられました。私は昨年12月、定例月議会の一般質問で、この地区防災計画について質問し、各地域の事情に応じた災害時の取り組みなどについて、議論を活発にすることの重要性を訴えてきました。そこで改めて確認させていただきます。この地区防災計画とはどのような内容のもので、計画の策定による効果についてはどのようにお考えかお尋ねをいたします。括弧に防災アプリについて。防災アプリについては、市民が災害関連情報を手軽に得ることができ、また平時でも防災関連情報を入手することで、自助の取り組みを促進できるツールとして、すでに他の自治体でも導入事例があることから、我が会派としても本市への導入を要望してまいりました。現在、市が考えている防災アプリを導入をするということによって、どのような効果が期待できるのかお伺いいたします。また、緊急情報を受信するスマートフォン等を持たれない方への情報伝達の充実も課題であると訴えてまいりましたが、これについてはどのようにされるおつもりなのか、市の考えをお聞きいたします。
括弧3、安全な交通環境の確保について3点お伺いいたします。まず所信表明の中で安全な交通環境を確保する観点からバリアフリー化、フラット化を含めた自転車や歩行者の通行空間の整備を計画的に進めますと述べられています。現在市道長尾船橋線では歩道の架空区やフラット化、また自転車通行空間の整備が進められており、長年地域で課題となっていた歩行者の安全な通行空間の確保ができるようになるということで、大変に喜ばれております。こうした取り組みを計画的に進めるということだと思いますが、歩行者の通行空間の整備については現在どのような計画に基づき実施しているのでしょうか。また整備の優先順位と今後どのような考え方で事業を進めていくのかお聞かせください。次に、今年の5月に滋賀県大津市で信号待ちの幼児の列に車が突っ込むという痛ましい事故が発生したことを受け、本市においてもこうした事故を防ぐためにも通園や通学路の安全の確保、歩道への車両乗り上げを防ぐ対策を進めるよう市に対し会派としても要望してまいりました。所信表明で信号のある交差点における歩道への車両乗り上げ防止対策などを進めると示されたことについては評価をいたします。ただ市内の信号交差点すべてとなると、相当な数になると思われます。そこで対象とする信号交差点はどれくらいであって、どのような内容で実施するのか、また対策のスケジュールはどのように考えているのかお伺いいたします。次に、近年問題となっている高齢ドライバーによる事故を防止する観点から、後付けの急発進防止装置への助成に取り組むと述べられていますが、この防止装置とはどういうものなのか、また対象者や助成金額などどういう内容の助成を考えておられるのかお伺いいたします。7、健康福祉のまちづくりについて。1、より効果的に健康施策を展開するための取り組みについて。健康づくりの地域拠点であり子育て世代包括支援センターにも位置づけられている健やか健康相談室北部リーフが開設し1年以上が経過しましたが、地域拠点としての取り組みの成果についてまずお聞かせください。また我が会派では以前から子育て世代包括支援センターの機能を持つ拠点の複数化を要望しておりました。所信表明によると、今後これらの課題検証を行い、より効果的に健康施策を展開するための組織再編も含めた取り組みを進めるとありましたが、ここでいう取り組みとはどのようなもので、この中には北部リーフのような地域拠点を複数設置していくということも含まれているのかお伺いをいたします。また高齢者の介護予防については、すべての小学校区で高齢者居場所をはじめとする多様な通いの場の充実を図ること、アクティブシニアを増やす取り組みを展開することが述べられていますが、具体的にどのような内容で施策を進めていかれるのかお尋ねいたします。括弧に就活支援について。本市の高齢化率も 28% に迫ろうとしており、市民のおよそ3人に1人が高齢者という時代を迎えています。その中でいわゆる就活が注目されるようになっているところですが、昨年度本市においても医師会主導のもとにエンディングノートが作成され、悔いなく人生の最後の時を迎えるために必要な情報を提供する取り組みが始まっています。市長の所信表明においても就活支援を進めていくとされており、これからさらに啓発が進むことを期待しております。以前から我が会派が要望していますように、例えばエンディングノートの普及が進んでも、いざという時にノートがどこに保管されているのかわからなければ、せっかくの意思表示が活用されないことになります。ご本人の意思を確認し実現につなげるような支援も行っていくとの答弁もこれまでいただいておりますが、このことについての取り組みの方向性についてお尋ねをいたします。8、多様な生活社会の課題解決に向けと課題解決に取り組むまちづくりについて。括弧1、空き家を活用した補助制度の創設について。空き家を活用した補助制度についてお聞きいたします。人口減少、少子高齢化に伴い増加していくと予測されている空き家問題への対策として、空き家を活用した補助制度の創設を含めて検討していくと述べられましたが、どういった制度の創設を考えているのかお聞かせください。括弧2、結婚新生活支援事業について。所信表明では結婚新生活支援事業についてより効果的な制度となるよう取り組むと述べられました。市は本制度開始以降一定の効果があったということもあり、収入要件の緩和や助成金額の拡大など制度拡充をされてきました。今回
本制度をどのようにしてより効果的な制度とされるつもりなのかお聞かせください。括弧3、複合的な生活課題に対する体制の構築について、今年度に改定する本市の地域福祉計画に地域共生社会の実現についての理念を掲げながら、複合的な生活課題にも対応できる総合的な支援体制を構築すると述べられましたが、具体的にどのような体制となるのかまでは示されておりません。どういったものを目指しているのか考えをお聞かせください。9、行財政改革について括弧1、新たな行財政改革プランについて、所信表明によると新たな行財政改革プランを策定するとのことですが、一体どのようなプランを策定されようとされているのでしょうか。 AI や ICT の活用、証拠に基づく政策立案であります、 EBPM の導入などに取り組むとありますが、こうした新しい手法を盛り込んでいくということなのか、お考えをお聞かせください。2、私立保育所の民営化について、所信表明では私立保育所において効率的に子育て支援の充実を図る観点から、年1か所程度を目標に民営化を進めていきますとされています。今後予定されている第2子以降の保育料の無償化や、引き続き進める必要のある待機児童対策などの事業経費のことを考えると、私立保育所の民営化などの取り組みを通じて、効果的に子育て支援の充実を図っていくことは必要だと考えております。そこで、今後の公立保育所の民営化の方向性や、公立施設の在り方についてはどのように考えておられるのか、見解をお尋ねをいたします。括弧3、内部統制制度について、平成29年6月に地方自治法が改正され、令和2年度から内部統制制度の導入について、都道府県、政令指定都市においては義務化、その他の市町村においては努力義務とされました。本市においても市民から信頼される市政運営のためには、内部統制を推進し、市の業務全般にリスク管理の視点を持つことが不可欠であり、我が会派からもその必要性を訴えてまいりました。今後、市として内部統制制度の活用の検討をどのように進めていかれるのか、お伺いをいたします。括弧4、私立枚方病院の経営の在り方について、市長は私立枚方病院については、経営健全化に向けた取り組みを進めるとともに、経営の在り方についても検証を行うと述べられました。経営健全化に向けた取り組みということでは、先日提出された平成30年度決算においては、約3000万円の赤字ということで、それまでに比べれば改善されたということになるかもしれませんが、これは会計手法の変更があったことが大きな要因であり、依然として一般会計から相当額の繰り入れがなされている状況に変わりはありません。そこでお聞きいたしますが、こうした中において、私立枚方病院の経営健全化に向けての課題は何なのか、そしてその課題に対してどのように対応していくおつもりでしょうか、お聞かせください。以上で1回目の質問を終わります。市民市長。公明党議員団を代表されましての二府議員の質問に順次お答えいたします。まず1期目の総括ですが、1期目4年間を振り返りますと、保育所の待機児童対策など、子育て環境の充実、学力向上の取り組みなど、学校教育の充実、防犯カメラの増設等による安全対策の強化、新行政改革実施プランに基づく取り組みなどを進めることができた一方で、財源などの課題から実現に至っていない施策もあります。こういったことから、2期目においてもさらなる改革に取り組み、着実な政策実現に向けて取り組みを強化していく必要があると総括しているところであります。そのような中でも、人口動態については、転入人口が経年比較で増加傾向となり、世帯種類別の社会動態の状況についても、子育て世代の転入が転出を上回る状況が見られるようになり、枚方市を選ばれる町へと進めることができたものと考えています。出生率を高め、転出を抑制、
転入を増加させることについては、今後においても本市をさらに活性化させていく上で大切な要素であり、このような流れをさらに推し進め、枚方に住み続けたい、市外の人が枚方市に住みたいと思える、また枚方で子どもを産み育てたいという思いに応えられるような町づくりを進めていきたいと考えています。次に待機児童用保育室についてお答えします。待機児童用保育室は、待機児童が保育所に入所できるまでの待機となる間、保育を必要とする児童に保育所と同様の保育を提供する施設です。市外からの転入や育児休業明けの入所希望といった 年度途中の保育需要に対応できることから、通年での待機児童解消に大いに効果があると考えています。なお、設置箇所数につきましては、保護者が通園しやすいように各保育の提供区域に1つずつ計4箇所を目標に設置を目指します。また小中学校の余裕教室等の利用に伴う安全面の対策につきましては、設置する学校施設の選定の際に、現に通学する児童と別の入り口から園児が登園できる施設を検討するなど、十分配慮した上で実施していきます。次に子ども医療費についてお答えします。子ども医療費助成の年齢拡大につきましては、子育て世代への施策として検討してきましたが、財源の確保が必要であることから、行政改革に取り組むとともに、国や大阪府へも制度創設や補助金増額の要望を行ってきました。一方で、多子世帯に対して経済的な支援を行う観点から、世帯合算の医療費助成に取り組んできたところです。今後、この4年間の任期を見通す中で、財源の確保に努め、18歳までの拡大を含め、子育て世代への医療にかかる施策について検討を進めていきます。次に、第2子以降の保育料無償化についてお答えします。第2子以降の保育料の無償化にかかる費用につきましては、本年10月から開始された国の幼児教育、保育の無償化により、年間3億円程度の費用がかかるものと見込んでいます。実施時期としましては、多子世帯の負担を1日でも早く軽減できるよう、来年4月から実施できるよう取り組んでいきます。次に、留守家庭児童会室や放課後、自習教室等の再編、拡充についてお答えします。この間、個別に実施してきた留守家庭児童会室、放課後自習教室、放課後子ども教室などの放課後授業の運営について、効率的、効果的な運営を図るため、可能な範囲の融合を図り、総合型放課後事業として、民間活力を活用しながら取り組みを進めていきます。次に、中学生全員へのタブレット PC 導入についてお答えします。市ではこれまで、新しい学びに対応するため、学校で児童・生徒が活用する ICT 環境の整備を進めてきました。しかし、国の求める水準と比較すると、整備が追いついていない状況です。国が示している最低限の整備については、3人に1台程度の学習用コンピューターを整備することとされていますが、中学校においては、教科担任制を行っているため、限られた台数の整備では、学習指導に支障をきたす可能性もあり、家庭学習での活用も視野に入れると、1人1台の整備が必要であると考えています。このため、本市では、国が最終的に求める水準として提示している1人1台の整備に向けて段階的に取り組んでいきます。今後の ICT 環境の整備につきましては、周辺機器の整備と活用方法も合わせて、現在取り組んでいる第4中学校等における未来学習研究事業の中で検討し、その検証結果を踏まえ、令和元年度中に、仮称、枚方市学校教育情報化推進計画を策定し、計画的に整備を行っていきます。次に、中学校の全員給食についてお答えします。中学校の全員給食について、私の考えをお示しいたします。現在行われている
選択制の給食提供は平成23年度における大阪府の中学校給食導入促進事業の創設を受けて、丸1、食育や学校運営などの観点からの検討、丸2、本市の財政状況からの検討、丸3、アンケート結果からの検討、丸4、本市における中学生の昼食の視点からの検討、これら4点からの検討を進め、検討結果を総合的に判断し、現在の選択制になったものと認識しております。私自身はこの選定経過を見た上で、市の財政面での課題をクリアできるのであれば、やはり一番目に掲げている食育の観点から、全員給食の実施が最適であると考えています。今回2期目の選挙にあたっては、市の重要課題の一つと位置づけ、実施にかかる財源等、財政的な側面での検討も重ねた上で、任期中での実施可能との判断から公約に掲げさせていただいたものであります。今後、これまでの経過も十分に認識した上で、市議会の皆さんとの議論を丁寧に重ねていきたいと思っているところです。次に、枚方市駅周辺再整備についてお答えします。枚方市駅周辺再整備基本計画及び新庁舎整備基本構想の策定につきましては、本年11月を目標に事業の成立性をはじめ、さらなる民間ノウハウの活用などを促す環境づくりに向け、事業手法や財源確保策などをお示しする予定でした。しかしながら、この間、市議会からも多くのご意見もお聞きする中、まだまだクリアすべき課題が多いと認識しています。まずは計画策定のスケジュールを延長し、議会のご意見をしっかりとお聞きするなど、議論を深めながら進めていくことで、将来にわたって市民や来訪者に喜んでいただけるまちづくりを実現していく考えです。また、丸三街区につきましては、今年度に都市計画決定に関連する条例改正や事業認可を、来年度には建設工事の着手などに向け、公民連携で進めるとともに、現在策定予定の基本計画等とも整合を図りながら、早期実現を目指していく考えです。次に、不便地域の移動支援策についてお答えします。地域支援、自主運行型コミュニティ交通は、地域が主体となって、地域の特性、ニーズに応じて、車両を走行させるなどの交通運営や、事業者への運行支援を進めるものとしています。市としましては、不便地域などにおいて、その地域にあった具体の交通システムが構築できるよう、地域と一緒になって考えるとともに、導入に際して、関係団体との調整、運行運営計画への助言及び事業手続き支援などを行っていきます。次に地域資源の活用についてお答えします。本市は、枚方船着き場のある淀川河川公園や、歴史資源豊かな枚方宿、飲食やショッピングが楽しめる枚方市駅周辺といった歴史的なものや、現代的なものが融合した魅力ある地域資源に恵まれています。これらのエリアを一体的に捉え、当該地域におけるイベントについて、国や他自治体、民間事業者等と連携し、同時開催や情報共有、広報連携など、相乗効果によるにぎわいの拡大を本市が主導していきます。次に、農福連携についてお答えします。農業分野での高齢化や後継者不足、福祉分野での新たな就労の場の確保といった双方の課題を解決する取り組みとして注目されているところです。本市におきましても、まずはその実態把握に努めるとともに、他市の先進事例も調査し、就労と生きがいづくりの観点から研究していきます。次に、地区防災計画についてお答えします。本市での地区防災計画策定の事例はまだありませんが、他の自治体における先行事例や国のガイドライン等を踏まえると、計画の対象となる地域の特性や災害リスクに応じた平常時及び災害時の取り組みを地域住民が自ら定めるもので、
計画策定の過程で我が町を災害から守るための議論を重ねることで共助の力を高められることが大きな効果の一つであると考えています。次に防災アプリについてお答えします。現在運用している防災行政無線や緊急速報メール、エリアメールでは音声が聞こえにくい場合があることや詳細な情報が伝えられないなどの課題があるため、市民が必要とする防災情報をより確実に手軽に取得できる手段として防災アプリの導入を考えています。またスマートフォン等を持たない方への新たな情報伝達手段も必要であると認識しており、先進事例を踏まえた方策を検討するとともに、地域での声かけによる情報共有など共助の取り組みをより一層推進していきます。次に安全な交通環境の確保についてお答えします。通行空間の整備にあたっては、通学路交通安全プログラムやバリアフリー化に関する道路特定事業計画、また自転車ネットワーク計画などの計画に基づき事業を進めており、引き続き事故防止の観点からの緊急性や他事業との連携による効率性など、事業の重点化や優先度を判断し、計画的に進めていきます。次に、本市には信号のある交差点が339箇所あり、市が管理する交差点は141箇所あります。通学路交通安全プログラムなども活用し、児童等が信号待ちをする危険な交差点を抽出し、歩道への車両乗り上げ防止対策としてガードパイプなどの設置を今年度から実施していきます。なお、国府の管理する信号交差点につきましても同様に安全対策を講じるよう要望しているところです。次に、後付け急発進防止装置の設置への助成については、ブレーキとアクセルの踏み間違いによる急発進を防止する機能を備えた装置を設置する車両に対して整備費の一部を補助する考えでいます。一方、10月2日に大阪府は高齢ドライバーを対象に安全運転支援装置等の設置費用の補助制度を創設する方針を示されました。そのことから今後検討される大阪府の補助制度の内容を確認していきます。次に、より効果的に健康施策を展開するための取り組みについてお答えします。健やか健康相談室北部リーフの取り組みの成果としましては、積極的なアウトリーチによる地域の健康課題に対する早期介入や、特に北部地域の関係機関やコミュニティとの連携などがこれまでよりも効果的に行えるようになりました。個々の市民からの相談ももちろんですが、地域の支援者からの相談も増え、地域ぐるみの支援が広がりつつあります。より効果的に健康施策を展開するためには、現在各所管の部局がそれぞれ推進している施策を総合的横断的な視点を持った横串組織や仕組みを構築することで、多様化する市民ニーズに沿って効果的な取り組みにつながることと考えています。地域拠点の複数設置にあたっては、市民一人一人を包括的に支援する観点から、関係機関との連携を深め、より効果的な地域拠点のあり方について検討していきます。また介護予防や通いの場については、高齢者の方々にできる限り長く生き生きと過ごしていただくため、活動の交流の場を活性化させていきたいと考えています。地域の方々のご尽力で市内には100箇所を超える高齢者居場所が設置されましたが、登録された居場所以外にも趣味のサークルやボランティア、また就労などさまざまな分野で多くの高齢者が活動されています。今後はそのような活動の選択肢をさらに増やしたり、またそれぞれの方の関心やご希望に沿った活動に参加していただけるよう、情報提供やご紹介に努めるなど、多様な活動を通じた生きがいづくりや地域づくりにつながる支援に取り組んでいきます。
次に就活支援についてお答えします。現在の超高齢社会において人生の最後の時まで自らの意思が尊重され自分らしく過ごすことができるようにと多くの方が望んでおられます。就活支援にあたってはエンディングノートの普及など啓発の推進とともにいざという時に個人の意思が尊重される仕組み作りが大切であ ると考えており、適切な形でご本人の意思をお預かりし、ご本人の希望に沿って伝えていくため、先進市の事例も参考に、本市の実情に沿った事業の構築を検討していきます。次に、空き家を活用した補助制度の創設についてお答えします。空き家を活用した補助制度の検討内容といたしまして、平成28年度から取り組んでいる3世代家族定住促進補助事業が今年度末で見直し時期となることから、転入された方からいただいたアンケート回答などを参考に、来年度以降の方向性について検討しているところです。本制度を活用された方のうち約9割の方が、新築住宅を取得し、転入されていることから、空き家対策につながるよう、例えば中古物件の取得、リフォームなどへの関心が高まる制度となるよう、組織横断的に取り組んでいく考えです。次に、結婚新生活支援事業についてお答えします。本事業は、結婚に伴い新たな生活を始める夫婦に対し、補助金を交付することで、結婚支援、少子化対策、さらには新たな住まいとして本市を選んでいただくための定住促進策として取り組んでいるところです。少子高齢化、人口減少が進む中、国の補助制度の動向も踏まえながら、より若年世帯の夫婦が本市を選ぶことにつながる内容となるよう、制度見直しに取り組んでいきます。次に、複合的な生活課題に対する体制の構築についてお答えします。本市が策定する地域福祉計画は、これまでからみんながいつまでも安心して地域で暮らせるように支え合える地域をつくるの基本理念のもと、すべての住民が主体となって支え合える地域づくりに向け取り組んできましたが、これらは国が目指す地域共生社会の実現の考えとも通じるものといえます。次期地域福祉計画では、これまでの取り組みを継承しながら、地域共生社会の実現に資する取り組みの方向性を示すとともに、市としてもいわゆる社会の孤立化などを背景に、複合的な生活課題に直面する方を柔軟に受け止める仕組みとして、アウトリーチのさらなる強化や、今ある福祉分野の相談支援体制の密な連携などにより、地域福祉のネットワークを確かな形にすることを目指していくものです。次に、新たな行財政改革プランについてお答えします。現在、令和2年度を指揮とする次期行財政改革プランの策定に向けた取り組みを進めているところです。このプランは、これまでから取り組んできた事務の効率化など、普遍的な改革課題に加え、労働力人口の減少や情報通信技術の進展など、社会の大きな変わり目にもしっかりと対応できる行政運営の実現を図るとともに、さらなる事務の効率化や市民サービスの向上を図る観点から、ICT の積極的な活用や EBPM の導入など、新たな視点による改革課題についても打ち出していく考えです。次に、私立保育所の民営化についてお答えします。公立保育所の民営化については、昨年11月に作成しました、就学前の教育・保育施設に係る枚方プランにおいて、これまでの民営化計画にとらわれず、柔軟な視点を持って取り組んでいくこととしました。その上で、渚保育所と渚西保育所の民営化に取り組むとともに、引き続きその他の保育所の民営化を検討しているところです。効率的に子育て支援を充実していくためにも、引き続き年1か所程度を目標に民営化を推進していくとともに、
今後の公立施設の在り方については、今後の保育需要の動向を注視しながら、公立幼稚園の在り方を含め、幼保一体的な視点を持って検討していきます。次に、内部統制制度についてお答えします。地方自治体における内部統制は、住民の福祉の増進を図ることを基本とする組織目標、目的が達成されるよう、行政サービスの提供等の事務を執行する主体である庁自らが、組織目的の達成を阻害する事務上のリスクを識別および評価し、対応策を講じることで、事務の適正な執行を確保することであると考えます。中核市である本市において、内部統制制度の導入は努力義務となりますが、本制度の活用にあたって、先進自治体の取り組みも参考としながら、どのような事務執行から重点的に取り組むことが効果的であるのかといった視点も踏まえ、検討を進めていきます。次に、市立枚方病院の経営の在り方についてお答えします。まず、病院事業会計への繰り出しについては、公立病院の役割として担う二次救急医療、小児救急や周産期医療などの政策的医療に対して、基準内繰り出しを行っているものですが、病院の運営については、より自立性の高い経営基盤の下で行っていくべきものと考えています。そうした自立した経営基盤を確立し、病院経営の健全化を図るには、入院収益を向上させることが特に重要でありますが、一定の改善はなされているものの、病床利用率が目標には到達していないことなどが課題と考えています。こうした課題解消のためには、地域連携の強化や、救急搬送患者の受け入れを推進するとともに、診療の質を高め、市立枚方病院の独自性や専門性などを強くアピールしていくことで、地域から信頼され、選ばれる病院となるための取り組みに努めていきます。奈良教育長。次に、水泳力向上についてお答えいたします。本市では、これまでも児童・生徒の学習意欲等を育む観点から、優れた知識や技能を有する多様な人材を学校教育に活用する学校支援社会人等指導者活用事業を実施をしてきました。水泳力向上に資するスイミングコーチによる専門的な指導につきましても、スイミングスクールなど民間活力を活用していきます。次に、いじめ問題への取り組みについてお答えいたします。教育委員会は、これまでの電話相談に加え、SNS を活用して、子どもたちのうずもれている声を拾うとともに、臨床心理士が相談に応じる体制を整え、いじめの実態把握とともに、学校と連携して、いじめを受けた子どもとその保護者の心情に寄り添い、速やかな対応を行います。さらに、学校はいじめの対応などについては、学校問題に詳しい弁護士、いわゆるスクールロイヤーに相談し、いじめを受けた子どもやその保護者に対して、適切な支援を行っていきます。二夫議員。ご答弁ありがとうございます。それでは2回目の質問と要望に入らせていただきます。まず、伏見市長の1期目の総括についてです。平成30年度における本市の社会動態を見ても、転出超過の数は平成29年度に比べてむしろ増えており、市長が言われるような選ばれる町への流れができているとはとても言えない状況であるということは、まず申し上げておきます。また、先ほど出生率を高め、転出を抑制、転入を増加させることをさらに推し進めるとの旨のご答弁がありました。
その観点は市長としてはもちろん最重要であるとは思いますが、そこだけを見るのではなく、もはや構造的に避けようのない人口減少、少子化、超高齢化に対し将来を見越して賢く対応していくという観点も忘れることなく、今後の市政運営をしていただきたいことを申し上げておきます。待機児童用保育室について質問をいたします。入り口を分けるなど安全面を十分に配慮しながら実施をしていくとのことです。現在児童生徒が通う小中学校の門には安全監視カメラ等が安全監視カメラが設置されていますが、待機児童用保育室には防犯カメラは設置されるのでしょうか。またこれに関連して現在公立保育所には防犯カメラは設置されておりませんが、安全面から保護者からカメラ設置の要望も出ていると聞いております。この点についてはどのようにお考えかお聞かせください。子ども医療費について質問です。先ほどのご答弁では財源の確保ができていないため、子ども医療費助成の18歳までの拡大は引き続き検討ということであり、要するにこれまでの議会答弁と全く変わりがないということになります。なぜわざわざ所信表明で述べられる必要があったのかと理解に苦しむと申し上げておきます。ともあれ、いまだ財源が確保できていないということなので、改めてお聞きしますが、18歳まで助成拡大するためには、費用はどれくらいと試算されているのかお尋ねをいたします。第2子以降の保育料無償化については要望です。4年前の時点では、本市における第2子以降の保育料無償化にかかる費用は、年間約5億円を見込んでいたわけですが、今回は国が無償化を実施するので、本市の負担は年間約3億円で済むということになります。やはり国の無償化が大きな追い風になったことは間違いないようです。いずれにしましても、来年4月から本市独自の第2子以降の保育料無償化を実現するということですので、保護者や教育、保育関係機関に混乱などが生じることのないよう、取り組みを丁寧に進めていただきますよう、これは要望とさせていただきます。留守課で児童会室や放課後自習教室の再編拡充について質問です。1回目の答弁では、効率的、効果的な運営を図るため、総合型放課後事業として民間活力を活用しながら取り組みを進めるとのお答えがありましたが、効率化に重点を置くことで、安全安心の部分で置き去りにされることがないのかと懸念をするところですが、見解をお伺いいたします。中学生全員のタブレットパソコンの導入について、これは導入については一定理解をいたしました。情報化が推進している現代社会においては、児童・生徒が学習ツールの一つとして積極的に ICT 機器を活用していくことが求められていると考えます。そのために整備後に教員・児童・生徒がどのように活用していくのか、その方向性をお聞かせください。推移力の向上について質問です。先ほどの質問に関連してもう一点お聞きいたします。現在、各学校のプールの維持管理や老朽化における工事や修繕に毎年費用を要している状況でございます。今後はスイミングコーチという人材の部分だけではなく、施設の部分においても地域の企業等の民間活力の活用をしていくこと等も考えられるのではないでしょうか。見解を聞かせください。いじめ問題への取り組みについては要望です。LINE など SNS を活用した相談は、子どもたちにとっては既存の電話や来所相談よりもハードルが低いため、より多くの声を拾い上げることが期待できるところです。大切なのはその拾い上げた声に対して子どもの気持ちに寄り添い、迅速かつ適切に対応するということですので、そうした対応が可能となるような体制整備をしていただけるよう、これは要望しておきます。中学校の全員給食については質問です。先ほどのご答弁によると、選択制給食導入にあたっては、当時食育の観点をはじめ4つにわたる観点からさまざまに検討してきたことは市長は認識をされておられ、その上で今全員給食を実施しなければならない理由は、要するに市長の全員給食への思いでしかないことがよくわかるご答弁でございました。ではその市長の思いだけで全員給食を実施できるような状況であるのか、確認のため2点お尋ねをいたします。現在の生徒の中学校給食に対するニーズの仕様の一つとして喫食率が考えられますが、
現在の喫食率はどうなっているのでしょうか。また全員給食の手法についてはどのように進め、そして実施する場合はどのくらいの費用を見込んでおられるのかお聞かせください。枚方市駅周辺再整備について質問です。先ほどのご答弁では基本計画等の策定については議会からの多くの意見に対し課題解決に向けた議論を深めるため計画の策定の時期を延長するとのことでした。結局再度の基本計画策定の延期となりますが、本市にとって非常に重要な市駅周辺再整備事業ですので、しっかりと議論を尽くして丁寧に進める必要があると考えます。そこで確認ですが、安全安心のまちづくりという観点から議会から指摘のあった課題の一つである枚方消防署の老朽化対策については、市長はどのように考えているのかお伺いいたします。次に不便地域の移動支援策について質問です。所信表明で言われたモデル事業を構築させるには地域にあった交通を一緒に考えていこうと、まずは市の方からこうした対策が必要と思われる地域などに声をかけることが重要であると考えますが、この事業をどのように進めようとされているのかお聞かせください。地域資源の活用についてこれは要望します。本市にはくだら寺跡やデンワニバカ、クズハ、ダイバートなどをはじめ貴重な地域資源がいくつも市内に点在をしております。枚方市駅周辺だけではなく、それこそ市内全体を面で捉え、つながりを持って点在するそれらの地域資源を発信するストーリーを作るなど、おのおのを連動させることで地域資源を一つの観光資源として確立できるのではないかと考えます。こうした取り組みも進めていただいて、枚方市の魅力を全国のみならず世界にも発信できるようにしていただきたいと要望しておきます。農福連携について要望です。この取り組みについては、特に障害者の就労訓練や職場適用の側面においてさまざまな課題があると考えておりますが、広く先進事例などの情報収集に努め、本市において効果的な施策として実践できるよう、これは要望しておきます。また大阪府内唯一の農学部が開設される摂南大学と連携したさまざまな取り組みを進められると思いますが、この農福連携についてもしっかりと連携していただいて推進していただくよう要望しておきます。次に地区防災計画について質問です。この地区防災計画を策定することについて、これは地域としてはハードルが高く感じられて、なかなか取り組みが進まないことも十分に考えられます。この取り組みを円滑に進めていくためには、支援の在り方についても工夫が必要ではないかと思いますが、考えをお聞かせください。安全な交通環境の確保について要望です。バリアフリー化、フラット化を含めた自転車や歩行者の通行空間の整備については、特に歩行者の通行の安全という観点から見ても、市内には課題がある箇所が数多くあるのが現状でございます。歩道への車両乗り上げ防止対策も合わせて、歩行者の安全をしっかりと確保できるよう、計画的な取り組みを進めていただけることを改めて要望としておきます。より効果的に健康施策を展開するための取り組みについて、これも要望です。これまでの取り組みで高齢者の居場所の設置が100箇所を超えている状況でございます。地域の皆様の協力もたくさんいただいております。しかし活動の状況も様々ではないかと思われます。そうした点も含めて効果がどのように出ているかを確認する仕組みも必要であるではないかと考えますので、そうした検討もしてもらえるようこれは要望とさせていただきます。空き家を活用した補助制度の創設について、空き家に関する相談も年々増加し、内容も多岐にわたるものとなっていると伺っております。市民の方々が抱えている課題に迅速に対応していくためには、現在複数部署にまたがっている組織の再編も求められると感じていますので、総合的に対応できる分かりやすい部署の立ち上げについてもこれは要望としておきます。続いて複合的な生活課題に対する体制の構築について質問いたします。複合的な課題、また制度の狭間にある方への支援については、相談支援体制の密な連携を基本として対応するというものの、その連携が円滑に発揮できるための組織の構築も不可欠であると考えます。
体制を構築すると言われましたが、どのような体制となるのかお尋ねいたします。新たな行財政改革プランについて質問です。本市の魅力をさらに高め、発展させていく、そのためにも ICT については積極的に活用していただきたいと思いますし、EBPM についてもより効果的な制度構築をお願いしておきます。これまで我が会派からも、行政改革による効果額がいくらになって、その効果額をどのような施策の実施に結びつけているのか分かりにくいという指摘もしてまいりました。この点については、効果額を見える化し、生み出した財源を本市の発展に活用していきますとされていますが、具体的にどのように見えるか、活用を図っていくのか、お尋ねをいたします。次に、私立保育所の民営化については要望です。子どもたちが安心して教育・保育を受けられる環境づくりを進めるにあたっては、現在、市で取り組まれている枚方版こども園など、要するに、用途一体的な視点を持ちながら検討していくことは必要なことであると考えております。そうした視点を持ちながら、公立施設の在り方の検討も進めていただきますよう、要望とさせていただきます。最後に、市立枚方病院の経営の在り方について質問です。市立枚方病院につきましては、経営健全化に向けたお考えをお聞きいたしましたが、市長は今回、これに加え、経営の在り方についても検証すると言われています。経営の在り方ということでは、去る9月26日に、厚生労働省の地域医療構想に関するワーキンググループが、データ分析に基づいた公立・公的病院の再編・統合の検討を行う議論が必要となる、全国424病院を公表いたしました。幸いにも、市立枚方病院の名はこのリストに掲載はされていませんでしたが、全国の公立・公的病院が厳しい岐路に立たされる議論が進んでいる中、もちろん市立枚方病院も例外ではありません。そうした中で、市立枚方病院の在り方をどのような方向性で検証されていくのか、地方独立行政法人への移行など、経営形態の変更なども視野にお考えなのか、お伺いして2回目の質問を終わります。伏見市長。二府議員の2回目の質問にお答えします。まず待機児童用保育室についてですが、公立保育所において事故防止や事故後の検証を目的としたカメラについては、園庭と0歳児室において全保育所で設置していますが、防犯カメラについては平成29年に建て替えを行った枚方保育所を除き設置していません。防犯カメラの設置については、防犯対策を強化する観点から保護者からの要望が高く、また近年子どもをめぐる事件、事故が続いていることからも、公立での運営を予定している待機児童用保育室も含めて設置を検討する必要があると考えています。次に、子ども医療費についてお答えします。子ども医療費助成の年齢拡大に要する費用については、継続費用として医療助成費用として年間約2億1000万円、初期費用としてシステム改修費用等が約3000万円が必要と見込んでいます。次に、留守家庭児童会室や放課後自習教室等の再編・拡充についてお答えします。新たに取り組む総合型放課後授業では、学校ごとに1つの実施主体が運営を行い、運営スタッフが留守家庭児童会室、放課後子ども教室など、複数業務を兼務することにより、情報の共有や連携など、安全面等を踏まえた児童へのきめ細やかな対応が可能になるものと考えています。次に、水泳力向上についてお答えします。各学校のプールにおいては、維持管理や老朽化による負担軽減を踏まえ、子どもにとって良い学びの場となるように、施設等の活用について検討していきます。次に、中学校の全員給食についてお答えいたします。喫食率については、令和元年9月現在で 34.3% です。また、全員給食の手法については、より効果的、効率的な整備を進める観点から、第一学校給食共同調理場の
食数規模6000食を活用し、残る6000食は第一学校給食共同調理場と同様に温かい給食が提供できることを踏まえ、民間調理場の活用も含めて検討を行っています。実施にかかる費用は施設改修や備品の増加等の初期費用が約3億円、増加食数分の調理委託料等としてランニングコストが約5億円と試算しています。今後手法や費用をさらに精査し、早期にお示しできるよう進めていきます。次に枚方市駅周辺再整備についてお答えします。枚方消防署の老朽化対策につきましては、安心で人を守るまちづくりを推進していくためにも重要な課題と考えています。現在市では市駅周辺の再整備に取り組んでいるところであり、消防組合と連携し移転も含めた検討を行っていく必要があると考えています。次に不便地域の移動支援策についてお答えします。広報枚方で特集記事を組み、交通に関する出前講座を実施しているところですが、合わせて地域の特性を熟知されている地域コミュニティとの連携を十分に取ることが重要であると考えています。今後は不便地域において積極的に働きかけをし、地域との共同による地域主体型の交通モデル事業の構築などに取り組みます。次に地区防災計画についてお答えします。地域が地区防災計画策定に取り組みやすい環境を作ることは重要であり、これは市としての役割でもあると考えています。また今年6月の総合防災訓練では、地域住民が中心となって避難所開設及び運営訓練を実施するなど、より実践的な取り組みを進めている校区もあったことから、まずは地区防災計画の策定を検討する校区に対して、地域の会合などに職員が出向き、助言や情報提供をするとともに、地域防災に係る有識者の知見も活用しながら支援を行っていきます。次に複合的な生活課題に対する体制の構築についてお答えします。地域共生社会の実現にあたっては、福祉や教育、保健といった分野が連携、協力し、地域とともに包括的な支援を行っていくことが重要であると考えています。こうした考えのもと、地域福祉を所管する現在の福祉部を中心に、関係する分野がより横断的、機能的に連携しうるよう組織の改変を図る考えです。併せて、高齢者や障害者などの専門相談機関とこれまで以上に連携を深めるなど、支援体制の充実を図っています。次に、新たな行財政改革プランについてお答えします。行財政改革による効果額については、新たに基金を設置し、積み立てるとともに、その使途についても見える化を図り、本市の魅力向上につながる施策や、ICT の導入経費など、行財政改革を推し進める上で必要となる経費に活用していきます。次に、市立枚方病院の経営の在り方についてお答えします。市立枚方病院の在り方の検証については、国が策定した新公立病院改革ガイドラインにおける経営形態の見直しに関する内容も踏まえながら、在り方について検証を行ってきました。しかし、今回、厚生労働省が公表した再編統合による資料では、地域で重複した機能を統合し、合理化が図られることが望ましいとする、これまでの病院単位での経営形態の検討といったものとは異なった視点が示されています。こうしたさまざまな要素を踏まえながら、本市において、将来にわたり地域、市民のために必要な公的医療の観点から、市立枚方病院がどういった存在であるべきか、多角的な視点で検討していきます。奈良教育長。中学生全員へのタブレット PC 導入についてお答えいたします。
タブレット型 PC 活用例としまして、授業では教員から児童生徒に情報を一斉に提示し、互いの考えを可視化する双方向性を持たせるためのツールとしての活用や、課題解決に向けてグループで取り組む共同学習を深めるツールとして活用し、放課後や家庭学習でも引き続き効果的に活用していきます。教員にいたしましては、ICT 活用はあくまでもツールの一つであることを踏まえ、授業のどの場面で活用すればより高い学習効果につながっていくのか、教科会等で検証を行い、教員の ICT を活用した指導力の向上や授業改善を図ることで、児童生徒一人一人への教育的効果が十分に発揮できるようにしていきます。二府議員。はい、ご答弁ありがとうございました。それでは3回目の質問と要望意見とさせていただきます。まず待機児童用保育室について、これは3回目の質問させていただきます。今回待機児童用保育室を設置し、年度途中の入所枠を確保していくという方針でありました。このように既存の建物の整備を行うことで一定入所枠を拡大することはできますが、整備による定員増に対応するためには保育士の確保ができて初めて本当の意味での入所枠の拡大が実現することになります。全国的に保育士不足が課題となる中、各市が市の財源を大いに投じて独自の施策展開をされていますが、本市では保育士確保に向けて何か独自の対策を取られるのでしょうか、お尋ねをいたします。次に子ども医療費については要望です。先ほどのご答弁で18歳まで助成拡大するには年間約2億1000万円、初期費用としてシステム解消費用で約3000万円が必要とのことを改めて確認させていただきました。私でも18歳までの助成が広がってきていることや、何よりも市民の方からの要望が多いことなどを考えると、本市においても18歳までの拡大を決断するときが来ていると我が会派では考えております。年間約2億1000万円というのは確かに多額の費用となりますが、そこは市長が言われる選択と集中で、本当に市民が求められている施策は何かを見極めていただき、18歳までの子ども医療費助成拡大を実現されることを強く要望としておきます。次にルスカデイ児童会室や放課後自習教室の再編拡充について要望します。総合型放課後事業に取り組むことで、すべての児童が安全安心な環境で放課後に一緒に遊ぶことができること、また総合的な運営を行うことで学校との窓口も一本化することになり、より安全安心な環境が構築できることになるなど大きな効果があると考えます。一方でモデル事業として4校で実施してきた放課後子ども教室が将来的に全校に拡大されることになった場合、財源面での課題や児童会室を担う職員の欠員状況、また先日の文教委員協議会で報告された学校園運営サポート事業の実施状況等を踏まえた制度設計など、現時点では多くの課題があると考えております。今後事業を進めるにあたっては、効果のみに目を奪われるのではなくて、課題等を十分に精査検証しつつ取り組んでいただくよう要望とさせていただきます。次に中学校の全員給食については、これは要望といいますか、これ意見とさせていただきます。先ほどのご答弁で、現在の選択制の喫食率は 34.3% であること、また全員給食実施でかかる費用は初期費用で約3億円、さらにランニングコストでは現在より約5億円の増加と大変多額となることを確認をさせていただきました。市長は最初のご答弁で、食育の観点から全員給食が最適であると言われましたが、そもそもそこの議論は中学校給食導入時の最初の議論のところですでに終わっている話でございます。繰り返しになり恐縮ですが、食育以外にも財政状況、生徒や保護者に対するアンケート結果などを含めてさまざまに議論し、
賛否はありましたが、市議会として選択制給食導入を議決したわけでございます。そしてその後、多額の費用をかけて選択制給食のための共同調理場整備、各学校の施設整備を行って、さあこの春から給食のスタートだとしていたときに、突如市長が全員給食にするとの方針を打ち出されたわけでございます。この4年間全員給食実施にこだわり、今回財政的にも今任期中に実施可能であると言われました。しかしこの間、一番肝心ななぜ選択制をやめて全員給食にしなければならないかについて、市長の思い以外には何一つ示していただいていないと考えております。私は2015年12月の総合計画に対する質疑の中で、全員給食の議論に関しては喫食率 50%、 6000食を超えようとする状況になるか、もしくは選択制ではどうしても生徒や保護者のニーズに応えることができないことが明白になったときでなければその議論はできないのではないかと意見をさせていただきました。そして市長はその時のご答弁で、生徒保護者の意向も踏まえる中で全員喫食の実現に向けた検討を進めていく考えですと言われました。現在の喫食率は当初目標の 30% を超えて以降微増状態で、現在は 34.3%、 とても今 50% が見通せる状況にないのが現実でございます。さらにこの4年間、生徒や保護者の皆さんに対してこのまま選択制給食でいいか、全員給食がいいのか、その意向の確認をされたのでしょうか。そういったことは一切示されておりません。こうした状況のままで全員給食を今任期中に実施するという方針は受け入れがたいものがあります。それよりも全員給食に必要な初期費用3億円と年間5億円という多額の費用を、実際に市民の要望が多い、例えば先ほど言いました子ども医療費助成、18歳までの拡大に必要な年間約2億1000万に回すべきではないでしょうか。先ほど申し上げましたが、選択と集中、事業の優先順位を見誤らないよう、市長の賢明な政治判断を求め、意見としておきます。平倉市駅周辺再整備については質問です。市駅周辺再整備は、結局、新庁舎をどこに整備するのか、これが決まらなくては何も進まず、また、丸三街区における行政機能についても、新庁舎の位置によっては、求められる機能や規模が変わってまいります。この庁舎の位置については議決事項であり、議会での議論も深めていく必要があると考えます。一方で、新庁舎の規模や機能についても、今後 AI など情報通信技術が発達し、取り巻く環境が加速度的に変化していくことになると予測され、それによってはこれまでよりコンパクトな庁舎であったとしても、市民のニーズに一定応えられるという可能性も考えられます。そうした中で、将来の総合窓口に関することや、さまざまな行政課題を解決する上で、新庁舎の規模について、市長はどのように考えておられるのか、お尋ねをいたします。地区防災計画について、3回目の質問です。地区防災計画の策定支援に取り組むことについては、一定理解をしました。今後、各校区では、この計画に基づき、避難所を核とした実践的な取り組みが展開されていくことになると思いますので、ここで以前から要望していた件について確認させていただきます。それは今回の所信表明では触れられていなかった避難所の環境整備、特に学校体育館へのエアコン設置についてです。第一次避難所となっている学校体育館にエアコンがなく、夏の暑い時期にもし長期避難となった場合、特に高齢者の方などの避難者には過酷な環境となってしまいます。そうしたことから、私は平成30年12月、そして本年6月の定例月議会で、第一次避難所となる学校の体育館へのエアコン設置を要望してまいりました。それに対して、国の補助金制度が創設されれば、積極的に活用し、エアコン設置ができるよう検討を進めてまいりますとの答弁もあったところでございます。この間、すでに近隣の箕面市やお隣の八幡市でも、国の補助制度を活用しながら、学校体育館のエアコン設置への取り組みが進められ、その効果も明らかになっています。ぜひ本市においても実施するべきです。合わせて段ボールベッドやプライバシーを守るための間仕切りなどの備品も、すべての第一次避難所へは配備されていないのが現状でございます。大きな自然災害が全国で相次ぐ今日、こうした避難所の環境改善は喫緊の課題であり、早急な対応が必要だと考えますが、改めて見解をお尋ねいたします。複合的な生活課題に対する体制の
構築については要望です。所信表明で述べられていましたダブルケア8050問題だけでなく、例えばいわゆるゴミ屋敷の問題なども、ゴミを片付けるようになるまでの福祉的アプローチが最も重要であるとも聞いております。人が生活していくというのはまさに複合的な問題の連続であり、そうした中で行政の支援が必要な方に対しては、まずは一旦受け止めて共に課題解決に取り組むことができる組織の体制の構築を要望とさせていただきます。新たな行財政改革プランについては3回目の質問です。今後、枚方市駅周辺再整備事業など大きな事業が控えている中では、財政破綻といった事態に陥らないよう、より一層財源の裏付けや長期財政の見通しを踏まえた施策展開をされるべきと考えています。新たな行財政改革プランではこうした視点に立った課題にも取り組まれるつもりなのか、お尋ねをいたします。最後に、私立枚方病院の経営の在り方については要望です。この間のさまざまな経営改善の努力により収益も一定は向上していることは分かりますが、赤字決算となることには変わりはございません。今後いつまでも本市の財政が病院への繰り出しを順調に行えるような状況にあるとは限らないことを考えます。市からの繰り入れありきの経営では将来に不安が残されます。今後の超高齢社会や人口減少を考えた場合、経営健全化が達成できないのであれば、第三者の目で組織編成などにも及ぶ経営の根本からの在り方を検討することが必要だと思います。北河内医療圏の小児二次救急など枚方病院が担っている役割を考えると、そうした事態を回避すべく病院職員全員が危機感を持ち、経営健全化を達していただくてはならないと、これは意見をしておきます。以上で3回目の質問、また公明党議員団としての質問を終わります。伏見市長。二府議員の3回目の質問にお答えします。まず待機児童用保育室についてですが、保育士の確保については他市において保育士を呼び込むための市独自の処遇改善策を実施しており、本市におきましても同様の施策展開が必要であると考えています。具体的には、私立の保育所等に勤務する保育士等につきましては、新規の雇用促進に加えて長く働き続けてもらえるよう、保育士の定着を図れるような離職防止も視野に入れた市独自の処遇改善を実施したいと考えています。次に、枚方市駅周辺再整備についてお答えします。今後超スマート社会へと移行していく中、新庁舎整備基本構想においては AI などのICT を積極的に活用することで、市民の皆様にサービスの質や利便性の向上を実感していただけるような総合窓口を実現するとともに、業務の効率化などさらなる行政改革の推進や公共施設のマネジメントの観点などを踏まえ、新たな町の発展に寄与することはもちろんのこと、効率的効果的な庁舎規模の検討を進めていく考えです。次に、地区防災計画についてお答えします。ご質問の避難所へのエアコン設置など、避難所の長期化を想定した環境改善については重要な課題であると認識しています。特に学校の体育館については、子どもたちの熱中症対策の観点からも対策を講じていく必要があると考えています。今後、国等の補助金の活用も含めた財源確保策や、他の施策との優先順位、また設置手法や手順などについて検討を進めます。次に、新たな行財政改革プランについてお答えします。新たに策定する次期行財政改革プランは、行財政経営システムの構築を基本方針の一つとしており、今後の施策展開においては行革効果を含めた財政シミュレーションを踏まえて、財政規律の確保を図りながら選択と集中優先順位の道筋をつけることを基本とする考えです。また、各部における新規事業立案時には、既存事業の見直し等により、財源確保を図るといった財政意識のルール作りや、事業の効果を図る明確な指標設定と、その達成度を踏まえた事業の見直し、
予算反映といった取り組みを含めて、行政経営に係る一連の意思決定の流れとしてシステム化を進めていきます。これにて二夫誠議員の質問を終結します。